あと、マッカワードット JP をご覧の皆さん、はじめまして、アミです。アミです。はい、ボーカルのアミです。ジェミニーです。ギターのカギストです。ベースのインテッドです。ケンドです。はい、今回アミがですね、6月25日、またニューマッシュシングル出します。はい、タイトルは、三日月の季節着。いいですか、知りたいくれ。正しくは、三日月の奇跡。はい、リリースします。どんな問題、はい、どんな問題、はい、もう一回いこう。あ、じゃあ、季節着、噛んだ。季節着、どういうことですか。ちょっと噛んでしまいました。青井くんだってつけた名前なの、はい、そうなんですけど、ちょっといい、なんか最近噛むんだよね。三日月の季節着、まあ、今回はですね、シングル3タイプ同時出すんですけど、ベイト君、あ、なんだ、どんな作品になってますか。このシングルは、どうなんかというと、まず、まあ、レトロな感じもあり、最新鋭なデジタルな感じもあり、ちょっと懐かしい感じ、懐かしくてレトロだろう、おい、な感じもあり、はい、バラエティに富んだ明るくなってますんで、ぜひ聴いてみて。はい、そして竹内くん、はい、その次の月、7月の5日にもなんか出るんですけども、はい、違ってな、7月の9日、はい、ごめん出る。ライブ DVD が、DVD が出ますね。はい、今日この後まさにやるんですけどね、はい、渋谷アックスのライブ DVD、ディズニーとケリー・リキテルツのですね、総集編みたいなんで、はい、一番いいライブを今日しようと思ってますんで、バシッと決めるぜ。まあ、ちょっと東京以外で来れない方もたくさんいらっしゃると思いますんで、もし来れなかった方はこれを見ていただいて、次の夏のツアー、三日月の奇跡に遊びに来てもらいたいと思います、うん、そして、タワレコードさん、ぜひね、またイベントをやりたいなーなんて思ってますんで、よろしく、よろしくお願いします。弱くない。ちょっと、訴えかけて、はい、よろしくお願いします。そんなわけで、あやべボーカル葵とジェミニとギターのカギストとメスのインテッツとエンドでした。これからもよろしくお願いします。あやべでした。本名は夢人です。